はい、こんにちは、ゼロです。さあ、今回はですね、デジカメ、まあ、カメラに使うメモリーカードですね、これについての話を少ししたいなと思います。で、まあ、つい、まあ、ちょっと前なんですけど、まあ、SNS 見てたらですね、まあ、ニコンの初代 Z7 ね、私が推してる Z7、まあ、これちょっと考えてて、みたいなあのコメントというかね、投稿した方がいらっしゃったんですよね。で、まあ、その投稿を見かけて、私自身がね、あのそれにまあコメント入れたんですね。っていうのも、あの Z7、初代 Z7 はあのメモリーカードね、まあ、この辺あの結構選びますんで、確認された方がよろしいですよっていうのをコメント入れたんですよね。で、そしたら、それに対してのコメント、また全然別の方からですね、そんなことないみたいなあのコメントが入ったんですよね。うん、いや、そんなことなくもないんだけどと思って、ね、あの、そんなことなくもないみたいな形でリンクつけて送ったんですよね。で、ニコンに関してはですね、あの、サポートページの方に、あの対応してるメモリーカードっていうのが記載されてるんですよね。で、まあ、そこの Z7、Z6、初代のね、そのページをリンクつけて、ね、さらに返答っていうかね、それに、コメントにレスしたんですけど、あのニコンに関してはやっぱり、まあ、この辺すごく、まあ、親切だなと思いますよね。ちゃんとあの、動作確認してる、まあ、対応してますっていうメモリーカードの品番がちゃんとあの記載されてるんですよね。で、もちろんここに書いてないものが全て使えないってわけではなくって、もちろん使えるものもあるし、ものによってはもう対応しておりませんっていうふうに歌ってる品番のものもあるんですよね。なので、もうね、ニコンに関してはこうやって親切に書いてくれてるんで、もうこの中から、手に入るメモリーカードを選んで使うっていうのが、まあ一番いいんじゃないかなと思うんですよね。うん、わざわざそのここに書いてないメモリーカードを選ぶ理由が、まあ、逆に言うとないかなと思うんですよね。わざわざそういうリスクを犯してまでね。うん、なので、まあ、動作確認済みっていうふうに言ってるので、まあ、それ以外はだから自分自身で人柱になって試してみるっていう形になるので、で、どういう挙動を示すかも当然わかんないですね。もうそもそも認識すらしないかもしれないし、ね、写真は撮れるけど、書き込みがちゃんとされてなくてね、あの、データがちゃんとなんか保存されてないとか、そういうことが起こるかもしれないし、まあ、何が起こるかわからないって話なんですよね。もちろん、この動作確認済みの、ね、メモリーカードを使ってたとしても、例えば、なんだろう、あの、こう、使い倒したような、もう酷使して、しまくったメモリーカードで、取ればですね、当然ね、何かしら、問題っていうのは起きる可能性は当然出てきますよね。うん、こういうメモリーカードって、まあ、今は消耗品なので、ね、あの使えば使うほどどんどん劣化はしていくので、まあ、定期的に変えるのがまあ望ましいとは思うんですけど、まあね、初代 Z7 とかに関しては、まあ、XQD とか CF Express になりますよね。うん、やっぱりカードとしてもね、そんなにね、通常の SD カードと比べて価格に関してはやっぱ高いですから、そう考えるとわざわざね、そのリスクを冒してまでその対応してるメモリーカード以外のものを買うっていう必要は自分当然ですけどないのかなと思うんですよね。うん、素直にここに記載されてるメモリーカードを選ぶっていうのが、まあ、一番ベストじゃないかなと思うんですよね。で、今私使ってる Z8 ね、ニコンの Z8 に関しても、あの、それはサポートのページに載ってて、まあ、どちらも、初代の Z7 もそうなんですけど、製品の、あの、仕様が載っかってるページありますよね。あそこから、あの、まあ、下の方ずっと行くと、推奨してるメモリーカードは、あの、こちらのページにて、あの、確認できますみたいな感じで、リンク貼られてるんですよね。で、それを、まあ、そこでクリックしてリンク飛んでいくと、まあ、サポートのページの方に、まあ、飛んでいくようになってて、そこのところで、あの、メモリーカードに関しては、あの、どれが対応してます、あの、動作確認済みですっていうのが、ちゃんと記載されてるんですよね。だ、こういうところもやっぱニコン、あの、さすがだなと思うし、あの、ね、使う側も、ああ、これだとね、これ選べば安心して使えるんだなっていうふうに、ね、思えるしね。だ、こういうところがやっぱ、あの、すごくこう、会社としての信頼性って上がりますよね。はい。で、Z8 も、ね、出てるもの全てが使えるってわけでも当然なくて、まあ、こういうものが一応動作確認して、対応してますよっていう形のものは、まあ、歌われてるものがこうリストアップされてるので、まあ、この中から、まあ、素直に選べばいいんじゃないかなと思うんですよね。で、ものによっては、ね、注意書きのところに、
対応してませんっていう風にね、もう言い切ってるものもあったりするので、まあ、メモリーカードはね、あまりケチって変なあのメーカーのものを使うとかね、まあ、そういうのはまあやめた方がいいんじゃないかなと思うんですよね。さっき言ったみたいに、あの CFX スペースのカードってやっぱ高いんで、ね、まあ前に比べれば少し値段は落ちてきてる感じもしますけど、やっぱまだまだ高いですからね。うん、そう考えると、あのちゃんと動作確認されてるメモリーカードを使うっていう方が自分はいいのかなと思うんですよね。で、まあこれ初代の、ね、Z7 の話の時に、このメモリーカードの話する時に、まあ以前も話してるかと思うんですけど、私がまあちなみに使ってるやつね、これ初代 Z7 の時から未だにずっと Z8 に変わっても使ってるんですけど、このレキサーですね、品番がちょっとどれだったか覚えてないんですけど、128なんで、128CRB ってやつかな、じゃないかなとは思うんですけどね。まあたまたまね、まあこれも以前話したんですけど、この初代 Z7 を、まあ、購入しようとした時に、まあリストアップね、されてるんですけど、そのリストの中で、まあ、手に入りそうなものっていうのが、これしかなかったんですよね。で、しかもそんなにでかい容量のもの、あの必要ないんで、まあ、最低限128あればいいかなってところで、まあ、探してたら、このレキサーの128ギガのメディアがしか手に入らなかったんで、まあ、結局これ買ったんですよね。で、まあ、私の、ね、購入した Z7 に関しては、このメディアを使って問題が起こったことは一度もないですね。一度もないです。はい。全くなかったですね。で、まあ、Z8 でも当然、まあ、使えるだろうということで、Z8 ね、まあ、買い替えてからも、そのままこのレキサーのメディアを使い続けてるんですけど、 Z8 で使ってても全く問題ないです。はい、一度もあのメディア周りでのエラーっていうのは起こってないし、経験してないですね。はい、それぐらい、まあ、メディアとしてもね、あの、まあ、品質が良くて当たりだったのかもしれないんですけど、全くあの問題は起こってないですね。で、一応ね、やっぱりこの辺も消耗品だっていう話さっきしましたけど、まあ、そういう意識も私持ってるので、まあ、いずれはね、交換するタイミングが来ると思うので、今プログレードかなの、CF エクスプレスなんかは一応あの予備という形でね、買って、あの押し入れの中に入れてあったりはしますけどね。うん、まあとりあえず、まあ私の場合は仕事するわけでもないの、趣味なんで、まあ、特に問題がね、まあ、発生するまでは、まあ同じようにこのレキサーのメディアを使っていこうかなと思ってるんですけどね。まあ今だったら、まあ信頼性という点でいくと、Z8 ね、Z8、まあ、Z7 だったら、そうだな、レキサーかプログレードがになるかな。で、特にこれもまあ以前話しましたけど、初代の Z6 と Z7 に関しては、あのバージョン、これ 3.0 か 3.0以降に CF エクスプレスに対応したのかな、確かね。あの当初は XQD しか使えなかったんですよね。なんで、まあさすがにこの古いバージョン、ファームウェアのバージョンのものが出回ってるってことは、まあ、あんまりないとは思いますけどね。あの中古のね、まあ、Z7 とか Z6 買いました。で CF エクスプレスのカードもね、あのこの対応リストに載ってるもの買いました。でもファームウェアのバージョンが古くて、その CF エクスプレスが使えませんでしたってこともやっぱりあり得るんで、まあボディをね、まあ、購入するときはですね、まあできればファームウェアのバージョンも確認した方がいいかなと思いますね。まあ今はね、まあ、メジャーな、まあ、中古のカメラ扱ってるところであれば、ね、そんなに古いあのファームウェアを搭載したあのボディ、あの筐体っていうのは多分流れてはないとは思いますけどね。例えば個人売買とかでね、手に入れる場合で、ね、ファームウェアのバージョンアップ全くしてない人とかね、もしかしたらいるかもしれないですから、そういったところも、まあ、気をつける必要はありますよね。まあそれもその対応のメモリーカードのところの表の中に、ね、ちゃんと書いてあるので、例えばこのレキサーのこのメディアなんかだと、ファームウェアバージョン 3.0 以降にバージョンアップすると、まあ、使えるようになりますっていうふうに書いてあるので、まあでもここのリスト見ると大体そうなってますね。 3.0 かもしくは 3.11 以降っていう風になってるんで、でこういったところもちゃんと記載されてるので、まあ、そういったところを見てちゃんとあの選択するっていうことをやった方がまあいいんじゃないかなと思いますよね。う
なので初代 Z7、Z6 だったら、まあ私だったらこのレキサーを選ぶか、プログレードか、サンディスクは結構手に入れにくかったんじゃないかな、この辺、あのリストに載ってるやつはね。Z8 に関しては、まあ、当然ですけどね、あの後発の商品なので対応するメディアも、まあ、少し増えてますんで、まあ、それでもレキサーかプログレードかどっちかだを選ぶかなって感じですね、私だったらね。はい、特にまあ私の買ったこのレキサーのメディアがね、まあ、特に何の問題もなく不具合もなく使えてるんで、まあ、これの印象っていうのが私すごくいいので、うん、まあ、これは非常におすすめかなと思いますね。まあ、もちろん当たり外れありますよ。これも使ってみないと分かんないんですけどね。はい。っていうところですね。で、まあ、他にもう一つメディアでいくとですね、Leica M Type 240ね。Type 240に関しては、まあ、今何使ってるかっていうと、まあ、ちょっと余談ですけど、こっちはですね、サンディスクですね。サンディスクのものを使ってます。まあ、私自身は今 SD カード、まあ、これ、ね、ボディ自体は SD カードしか対応してないんですけど、だいたい SD カードに関してはこれですね、私買うのって。もうサンディスクのエクストリームプロ、これですね。だいたいこれかな。GX7 Mark III も確かこれだったと思います。はい。もう、まあ、定番中の定番ですね。はい。もう、SD だったらこれ買っときゃ問題ないだろうっていうね、感じの、本当ね、あの、ド定番だと思いますけど、本当にこのド定番のものを使ってますね。一応 SD カードもね、さっき言ったみたいにね、こっちの CF エクスプレスと同じで、やっぱり消耗品扱いなので、一応予備としてね、まあ、新品のものが何枚か多分あるんじゃないかな。うん、それもまたプログレードちょっと試したいなと思って、プログレードの SD カードもなんか1枚ぐらい買ったっていうような気がしますけどね。まあ、言うてもね、SD カードもやっぱ128とか256だとかってなるとね、やっぱそれなりの価格しますからね。うん、まあ、そう考えるとやっぱりそんなに安い買い物でもないので、特に CF エクスプレスなんかまだまだね、あの SD カードに比べると高いんで、やっぱりこういうところもね、まあ、ちゃんと確認した上で、まあ、購入される方がまあいいんじゃないかなっていうふうに思いますね。うん、やっぱり相性ね、まあ、この辺がやっぱり未だに、あるっていう話ですね。うん、難しいですね。あの、なんだろう、中古とかで古い機種買うときなんかがやっぱ要注意かなって気しますよね。新しい機種であれば、まあ、新しいメディアにも当然対応してるかと思うんですけど、古い機種に新しいメディアを使うってなると、もしかしたらなんか問題起こる可能性ってのはありますよね。うん、その機種が出た当時にはなかったね、メディアなんでね。うん、そう考えるとメディアもちょっと世代の古いものをね、あえて使ってみるっていう方が、まあ、例えばね、その機種にとってはいいっていうこともあるかもしれないですよね。例えばこう Type 240なんかも10年前に出たカメラなんでね、一番いいのはそのこの当時出てたメディアね、うん、を使うのが多分いいんでしょうけど、さすがに10年ってなるとね、そのメディアを手に入れるのが大変なんで、まあ使ってるのは SD カードなんで、まあ、CF エクスプレスほどね相性ってあんまりないとは思うんで問題ないとは思うんですけど、こっちのね、まあ、CF エクスプレスに関しては、まだ普及し始めてからね、そんなに日も経ってないですしね、SD カードほど日も経ってないんで、でなおかつ、まあ、ニコンの場合はこうやって、対応リストってのを掲載してくれてるんで、まあ、その中から、ちゃんとしたものをね、まあ、適合するものを、まあ、選んだ方がいいですよというお話でございました。はい。もう、中古品、買うときとかね、まあ、新品ね、新製品とかってなるとこの辺のリスト出てくるのはまだちょっと時間かかるかもしれないですけど、まあ、すでに出てる製品ね、もしくは中古品とかで、まあ、ニコンの製品を買われようと考えてらっしゃる方は一度ね、その対応メディアとかっていうところも確認ね、あとちゃんとしておいた方がいいかなっていうふうに思いますね。はい、ということで今回はメディアのお話でございました。てな感じで、今回終わろうかなと思います。また次の動画でお会いいたしましょう。ありがとうございました。